2 wins! 大勝利。お相手するわ。Round 2 Ready Go! Player 1 wins! 甘く見られたものね。さて、イメージ通りに動けよ、俺。Round 3 Ready Go! ベノムストライク。トロスミだろ。やあはあやあトラップショット。とトルネードキック。行くぞ。よそ見していっか。 Let's keep it up! Player 2 wins! かかってらっしゃい。 Round 4 Ready Go! 必殺しぐれ勝ち。はい。おっと。よっやっ。ユーブチラヌチラチャコーギタッえいトロスミだろ。とはっとユーエンブチラヌチラチャコーギまだだ。タッよっと。必殺しぐれ勝 Knockout! Yeah! Player 1 wins! ちよっ日本一。どこからでもよいぞ。 Final round! Ready Go! こっちじゃ。それふさがれなさい。こっちじゃ。こっちじゃ。せい。勝負。はいはい。厄介しろ。勝負。せい。必殺しぐれ必殺しぐれ痛いよ。ユーエンブ負けられないわ。勝負。はっこっちじゃ。これからよ。勝負。とやっ勝負。ユーエンブこっちじゃ。これからよ。課長こっちじゃ。ユーエンブこっちじゃ。覚悟なさい。燃えなさい。